どうも皆さんこんにちは、戦国無道です。あかねちゃんやで。今日は珍しくマイクラ動画です。珍しい言うてもまだ2回目やけどな。いや、ついにこの日がやってきましたよ。あかねさん、以前のマイクラ動画について覚えてますか？ああ、確かテートゲルマニアを再現するために参加型サーバーを開いたって言ってたな。そうです。そのプロジェクトの一環で進めていたのがフォルクスハレ建設計画です。ちなみにフォルクスハレとはゲルマニアの象徴として建設が予定されていたドーム型の超巨大建造物ですね。史実では戦局の悪化で建設が断念され完成することはありませんでしたが、このサーバーでそれを再現しようと視聴者と共に設計、資材調達、建築を分担し2ヶ月の建設期間を経てやっと完成しました。そういえばそんなこともやってたな。それでは早速建物の紹介に入ります。入り口では建物内で万一のことがないよう念入りな持ち物検査が行われます。相当の命を狙おうとする不定の輩が少なからずいますからね。なんか後ろの画像が気になるんだけど、先に言っておきますが、このゲルマニアで鍵十字を使ってしまうと私のチャンネルが消滅してしまう恐れがあるので、鍵十字は全てブルグント紋章に差し替えてあります。そっちの方が問題あるやろ。こちらがこの建物で一番力を入れた部分、メインホールです。お、あったんやな。さすがに現物よりかはスケールは小さめですが、こうして見るとなかなかのクオリティだと思います。マイクラでこれほどのクオリティのフォルクスハレを作った人はいないんじゃないですかね。そもそもフォルクスハレをマイクラで作ろうと思わないんだよな。そしてこれが内部から見たドームの部分です。立体感すごすぎて気持ち悪くなるな。おそらくこのドームを作るのに1ヶ月以上かかりましたね。建設期間ほとんどドームに使ってんじゃねえか。おや、何か下に怪しげなチェストが置いてありますね。とある労働者の死骸、絶対ろくでもないもの入ってるって。気になるので中身を見てみましょうか。なんか日記が入ってるな。せっかくなので日記の中身も見てみましょうか。今日も地獄の労働の始まりだ。ここに来て数日飯は少ないし給料も少ないし深夜まで働かせられる。俺はこのでっかい建造物を仲間たちと一緒に作っていたが、もうかなり人が減った。今すぐにでもここを抜け出したいが、すぐに捕まって処刑されるだろうし、同僚にも被害が及ぶと考えると何もできねえ。なんだよここは。ナチのやつらがまた完成の期限を短くしやがった。今ですら限界なのにこれ以上早められてもううんざりする。それと見せしめとして俺の同僚の一人が射殺された。それを後ろで見てた将校たちと元帥が笑い、すぐに俺たちに仕事を再開させた。奴らは狂っている。来費のためだとか言い、すぐ人を殺す。狂っている。もう少しで完成する。こんな恐怖の象徴ができてもみじんも嬉しくないが、多大な犠牲を払って短期間で完成させた元帥は歓喜していた。ああいうやつにとって俺たちの命よりも形のない名誉の方が大事なんだろう。それと将校の一人が俺たちの中に反乱分子がいないか聞いてきた。条件はうまそうだが誰が応じるか。もし神という存在がいるなら助けてくれ。いきなり奴らが完成と同時に俺たちを狩り始めた。みんな必死に逃げたが俺と数人しか残っていない。なんだよ俺たちは用済みかよ。また銃声が鳴った。誰でもいいから助けてくれ。助けてくれ。見なかったことにしておきましょう。次はこの存在感あふれる演説台の紹介です。演説台は2階構造になっており、最上階からはホール全体を見渡すことができます。高い城の男の名シーンを彷彿とさせるな。実際内装に関してはあのシーンを元にしましたからね。ここに立つだけで誰でも相当ガッチャの気分になれちゃいます。ここに立っ
ってみたい方はぜひサーバーに参加してください。観光名所か何かかな。次は各部屋の紹介に入ります。まずは入り口の向かって右側が監視室になります。監視室。部屋に入ると我らが偉大なる全国指導者閣下がお出迎えしてくれます。悪いわ。そして鉄格子で囲われた奥の部屋に行くと、そこにはフォルクスハレの内部を監視する監視モニターがあります。市民はこのモニターで常に監視されています。ビッグブラザーかよ。その隣には書庫があります。ここではドイツの歴史に関する資料が多数保管されています。この世界ではドイツは戦争に勝っているので、多少資料が分厚くても何も文句は言われませんね。わかりづらいネタぶち込むな。そしてその向かいには食堂があります。なんか社員食堂みたいやな。ここでは模範的スパルタ人になるための徹底的な栄養管理が行われています。栄養偏りそう。その奥にはバーも用意されています。あれ、スパルタ主義者って酒飲まないんじゃ。そんなの嘘に決まってるじゃないですか。みんな隠れてグビグビ飲んでますよ。それでいいのか。次は入り口の向かって左側の部屋です。ここは何の部屋や。ここは会議室ですね。ナチスの幹部たちが連日連夜アーリア人の定義について議論を深めています。世界一不毛な議論やめろ。その奥には美術スペースがあります。ここでは世界各国から集めた美術品が展示される予定です。展示されてるものが長々しいんですが、なんとその後ろにはあの某有名ホイホー実況者のチャンネルバナーが。勝手に何してくれとんねん。大丈夫です。彼とは連日麻雀や FPS を一緒にやる仲なので多分許してもらえます。そこはホイホーじゃないのかよ。ホイホーなんてビジネスで。こちらが一番奥の部屋、総統閣下の執務室ですね。今までの部屋の中で一番広いな。白を基調とした格式高い作りになっています。おい、なんやこの真ん中の絵は。そのまま使ってしまうと少し刺激が強すぎるので修正してあります。いかがわしいビデオみたいな隠し方すんな。フォルクスハレの四隅にはこのような施設があるのですが、あかねさん、これが何だかわかりますか？水が入ってるみたいやけど、なんやこれ。実はこれ世界でも珍しい高速エレベーターなんです。マジかよ。せっかくなので乗ってみたいと思います。とこのように一瞬で最上階まで行けます。ただこのエレベーター、欠点が一つあるとしたら上り専用なんですよね。それは結構致命的なのでは。まあマイクラのシステム上、下り用のエレベーター作るのが難しいので仕方ないですね。そこはドイツの科学力にもどうにもなりません。今回はフォルクスハレのご紹介をしていきましたが、いかがでしたでしょうか？やっぱりかなりの時間と労力をかけてきただけあって、さすがのクオリティやな。ですが、ここまで大規模な建造物が完成できたのは、最後までフォルクスハレの建築に協力してくれた参加者の皆さんがいたからです。自分一人だけの力じゃ絶対無理やったからな。建築に協力してくださった参加者の皆さんにはこの場を借りてお礼申し上げます。またブルグントクラフトは常時サーバー参加者を募集しております。今後もこのサーバーでいろいろやっていきたいと思っておりますので、Java 版でも統合版でも参加できますので、興味があったら気軽にご参加ください。参加したい人は概要欄のディスコードサーバーに参加してくれな。それではゲルマニアで皆さんに会えるのを楽しみにしています。それじゃご視聴ありがとうございました。